はい、皆さんこんにちは、阿部です。今回はですね、成田釧路ビーチ就航しておりますので、それの時間に合った阿寒湖温泉1泊2日のレンタカーなしで回るプランをね、皆様方に、ご提供しようというふうに思っております。じゃあ早速ですけども、コムタン、阿寒湖といえば、はい、マリモ、マリモ、はい、マリモね、特別天然記念物のね。でその他は温泉とか、温泉だよね。温泉、大自然がね、今結構注目されてますけどね、はい、その他にね、今回は穴場スポットというのもね行ってみたいと思いますので、だいたい24時間ぐらいですね、で、どれだけ遊べるかっていうのをやってみたいと思います、はい、それでは行きましょう。行きましょはい、バスの方がですね12時半出発、30分頃出発となっておりますので、だいたい空き時間1時間弱ぐらいとなっております。こちら3階の方ですねの食堂街で昼ご飯食べて阿寒湖温泉向かわれてもいいのかなというふうには思います。飛行機に到着遅れたらちょっと厳しいですけど、定時もしくはちょっと早く着いた時にはね、こういったところで食べていってもいいのかなというふうに思いますので、今回はこちらの方で食べていきます。はい、ですね、来ました。注文したものが釧路ね到着したんでね、せっかくなんでやっぱり海鮮かなと思いまして、海鮮のミニイクラ丼と冷たいそばセット。これすごいですね、イクラね、結構もりもりに盛られてますわ。なんかご飯も揚げ底かなと思ったら、多分がっちり下まで入ってるパターンですね。なのでミニなのに結構ねでかい、なかなかなすごいものですわ。結構腹いっぱいになると思います。はい、2品目到着しました。2品目はですね、地元阿寒の豚肉を使った阿寒ポークの生姜焼き。こちらですね、めっちゃこれ枚数入ってね、これ生入ってんの、これすげえボリュームある、これうまそう。いただきます。これ見て、これめっちゃ熱っ、肉厚、すごい大きいですね。めっちゃでかくない、これすごい。やばい、でかい。じゃあね、食べていきましょう。すっごいやばい、美味しい。すごい、本当柔らかそう。やばい、噛み切れる感じが。噛み切れる。へ全然違うよ、これすごい美味しい。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。もう十分でございますはい、それではですね、到着口の目の前にございますバスの乗車券、自動販売機の方で阿寒湖温泉までの乗車券買ってですね、バスに乗っていきます。阿寒湖温泉まで2190円なんで1時間半なんですよね。なんでね、もう事前にここでねトイレ済ました方がいいですわ。はい、なのでこれを買っていきます。こう出てきましたんで、こちらの方でね乗っていきます。現金のみですね、ここも。ここはね現金のみですね。はい、現金のみです。はい、じゃあ32分に乗って阿寒湖温泉行きます。では行きます。はい、阿寒湖温泉到着です。釧路空港から1時間20分30分25分ぐらいで、到着となりました。でこちらの阿寒湖温泉に、到着なんですけど、実はね、コムタン、ここねホテルの人にこう路線バスでこの時間にここ来ますって言うとですね、迎えに来てくれるんですよ。あ、そうなんですね。はい、今日ね私なんですけど、今日の宿はニューアカンホテルなんですが、私今日伝えるのを忘れてしまったんで、このまま歩いて
歩いたらどれぐらいなんですか？歩いて向かいます。歩いてだいたいね5分ぐらいかなあのとこなんで、歩いて向かってホテルに荷物を預けて、でそこから観光となりますので、早速向かいましょう。はい。はい、じゃあ歩いて3分ぐらいのねところのニューアカンホテルに到着です。で一旦こちらで荷物預けて、そこからレンタサイクル借りてですね、アカン湖の方回ってみたいと思います。預けたんで行きましょう。じゃあ預けたんでね、早速はい。行きましょう。まずあれじゃない、やっぱりね、安全祈願、安全祈願。旅の安全祈願しないとほうやっぱりダメでしょう。ということで、旅の安全祈願をしにまず行ってからはい。レンタサイクルを借ります。はーい。ここですね。阿寒岳神社。はい、じゃあね、阿寒岳神社、神社って何？神社、阿寒岳神社、神社。阿寒岳神社の方に来ましたんで、こちらの方で観光客の平穏旅行安全の祈願をしたいと思いますんで、行ってみましょはーい。う。はい。あ、スタンプだね、ここね。へー御朱印のスタンプなってます。よし、これで皆さんの旅の平穏、安全平穏できたんで行きましょ早速レンタサイクルの方う。に。レンタサイクルね、次はレンタサイクルはい。借りて行きましょう。はい、じゃあ到着しましたんで、はい今日は、マリモのね船、今日は乗らないではい。レンタサイクルではいちょっと阿寒湖の周辺、阿寒湖温泉街の周辺をちょっと回ってみたいと思います。阿寒湖の遊覧船についてはね、前回の動画でも上げてるんで、そちらの方ね、こっちですね、こちらの方を確認していただけたら幸いです。はい。じゃあ今日はそれ以外の方法で阿寒湖回ってみましょう。はい。じゃあこちらの方に乗ってですね、目的地の方の今日はね滝口というところまで行きますので、約2キロちょっとかな。じゃあね、そこに向けて行ってみます。じゃあ行きましょう。はーい。あ、すげえ乗りやすい。安定感ありますね。うん、素晴らしい。よし。おー、ちょっと釧路とはまた全然違いますね。全然違うでしょ。はい、自転車違います。わすごい、時速20キロ出てるよ。ー、時速20キロです。ああ、ちょっとブレーキかけながらです。そうだね。スピードすごい出ますあね。あ、はいい匂いだ。ー、いい匂いですね。いい匂いだ。森林の森のいい匂いがする。はうんうん。じゃあ自転車でだいたい10分ぐらいかな。い、そうですね。こちら到着なります。でこちらは滝口というところになります。滝口は阿寒湖の西側でしょうか、東側でしょうか、どちらでしょうか。二択なのではい、東で。東側、そうです。阿やった寒湖の東側やった。となってて、こちらが一応水門になってます。で、なのでちょっとね、こちらの方見ればあれかな、阿寒湖って書いてますね。でこちらで水は止められてます。それでここから阿寒川となって太平洋の方に進んでるのがここ滝口となってますんでね、滝口を覗きます。あー、水きれいですね。そう、すごいでしょ、綺麗で。すごうーい。ん、ここに遊覧船はい。乗ったらぐるーっとね、社長これね、そうここまで遊そう、ここまで覧船では来そう遊覧れるんですね。船ここぐるーっと回ってくる。あー、
ちょっとすっごい綺麗。綺麗でしょはい。よね。冬も冬も。冬も綺麗、すごい綺麗。本当はねこの桟橋をねずーっとそっちまでそう生きれるんだけど、こちらの方のエコミュージアムセンターの方に立ち寄ってみます。こちらはね環境省さんのね建物となっておりますけども、阿寒湖のねできるまで成り立ちとか、あとマリモの研究室も入ってますんで、マリモの生態こうですよっていうのがこちらの施設の方でございます。エントランスのところのね前のところには阿寒湖の成り立ち170万年から今現在にかけてこういった形で阿寒湖は成り立ちましたよっていうね歴史も刻まれております。ちゃんとここからこの幅がねもうちゃんとこう何万年というようなイメージになってますんで分かりやすく書いておりますね。じゃあね早速中の方に入ってみましょう。おです。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。野沢さんです。はい、阿寒湖畔エコミュージアムセンターの野沢です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。地形、阿寒湖の地形に合わせて今と昔の阿寒湖が分かるっていうやつですね。昔の阿寒湖これだからね。そうなんです。そうそうさすがそうなんですよ。これだからね。これが昔の阿寒湖、古阿寒湖というのがこれで、これがなんかこうどんどんこう山が噴火してってね。そうですそうです。とりあえずね下がね阿寒湖のこの地形なってて、そうですそうです。こっち来てもらうと、これ今いるエコミュージアムセンター、でこれが明日行くね島とかね、いろいろとこうあるわけですよ。マリモのこの皆さんが言ってるマリモっていうやつの表面をよく見てもらうと一本一本毛羽立ってるっていうのが分かりますかね。ケバケバケバーっとすごいね。この毛羽立ってる一本一本が実はマリモ一つなんです。でこの丸いマリモっていうのはその一つのマリモが何百何千と集まってこういうふうな丸い形をしている。よく皆さん触りたいなっていう人いるんですけども、ぜひ触って帰ってもらってます今いろんなお客さんに。でこっちがですねツルツルで丸いもの入ってます。こっちザラザラで丸いもの入ってます。ツルツル丸いのザラザラ丸いのどっちがマリモでしょうかという安倍さんにクイズでございます。どっちでしょうか。俺は触ったことあるよ。ありますよね。ありますよね。どうでした。いやザラザラだっていう気がする。さあじゃあ開けてください。そりゃ正解ですよね。そうです。これがマリモです。マリモ。そうなんです。これ売ってるお土産のマリモです。それはそうだ。そう。これ特別全然聞いてる触ること。これも修学旅行生とかみんな触ってるからちょっともう割れてはいますけど、これがマリモです。ちょっとなんだかわかります？何こっちも開けないとだ。安倍さんだからこれ開けてください。安倍さんこれぜひ開けてください。どうぞ。これ何だと思いますか？これ何これ？はい。なんかオープン。鹿のうんこでした。一般の人にもやっててドン引きされる時あるんですよ。いやわかる。ドキドキ。はい、中身こんな感じの施設となっております。気さくな方もいらっしゃるんでね、ぜひこちらの方にお越しいただけたらと思います。じゃあ引き続き阿寒湖の方回ってみます。よいしょ。どう？いや楽です。この前開けた感じ。いきなりなんかいいでしょう。はい。登ってくよ。ここも登れちゃうんですね。登れる。すごい。湖綺麗。展望台ですよこちらが。すごい。結構見えますね。見えるでしょ。はい。すごい綺麗な。
すごい湖の形がよくわかりますそうね。そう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 山のそう裾の方に溜まってるのが、でここは冬がスキー場なんで全部白でこの景色を見ながら下れる、降りてこれる、てっぺんからだからやっぱすごい気持ちいいよね。展望台から降りてきてすぐアイヌコタンです。1階はお店で、3階は住居になっているそうです。ホテルの目の前にある観光案内所が入っているマリム館だそうです。レンタサイクル返しまして今ニューアカンホテルの方に着きました。でこちらの方でチェックインして、夕食食べてから次の工程に移っていきたいと思います。はい。夕食はどこで？夕食ね、今日はニューアカンホテルのビュッフェの方でね行きたいと思います。なんかホテルで食べるのすごいしばらくぶりのような気がする。はい。ね、なので今日はそこで食べます。はい。じゃあここのビュッフェなんですけど、結構ねジンギスカン種類あるんですよね。でここのジンギスカンがこれラムの普通のジンギスカンと鹿肉のジンギスカン、これをちょっと食べ比べ皆さんと一緒にしていきたいなと思います。じゃあ早速焼いていきましょう。これいいよね、一人用のね鍋ね、すごい楽なんだよこれ。しかも味がねちゃんとこう変えれるっていうのもまたいい。凝ってるビュッフェなんで、じゃあ食べ比べしてみたいと思います。いただきます。ラムと鹿ですね。ではいただきます。じゃあまずラムから。味付けもいい味付けですね。美味しい。やっぱり蒸すとやばいよね。皆さん鹿ね結構ね臭みがあるから嫌だって敬遠される人いるんですけど、これねジンギスカンにしたら全然ないんですよ。全然気にならない鹿の臭さですね。鹿肉のジンギスカンはね正直あんまり置いてる場所少ないと思うんで、こういったところ来たらねせっかくなんでねチャレンジしてみてもいいかなと思ってます。美味しい。これ全部食べれますよ普通に。はい、ということでですね、ニューアカンホテルでビュッフェの夕食を食べた後に今私たちが来てるのはカムイルミナというね2年前からこう実施していたアトラクションだったんですけど、昨年はねちょっとコロナの関係でできなかったんですけど、今年また満を持して復活となりまして、こちらはカナダのモーメントファクトリー社の監修で国立公園では初めてのものとなっております。今日はねこの杖を持ってアトラクション体験していきたいと思います。
はい、それではですね、今カムイルミナの方、約1時間ちょっとかな、70分ぐらいかけてね、1.2 キロのボッケの森というところを舞台に歩いてきました。もう今日ね、夜遅くなってしまったんで、本日はこれで終了として、また明日朝最後のコンテンツをね、実施して終わりにしたいと思います。お疲れ様でした。